ぱり昔の遊女さんというのは先民だったです、うん、ね、田舎の貧しい漁村や農家の娘さんが、ね、親や幼い妹、うん、弟のために体を打って来たんですよ、この遊郭は。この建物は意味があって物語があるんだと。そして天満宮にも行けます、日光の陽明門、ね、日光にも行けます。そして京都の三条大橋を渡って京都にも行けます、島田にも行けます。ここは赤穂浪士のお部屋で赤穂にも行けるんです。そして秋の岩島、ね、厳島神社、はい、広島にも行けるんです。だからこの建物は私はお客さん方に現代の小さな小さなテーマパークだと説明しています。テーマパーク、I'm sorry.